の書道ねのことで、あのなんかあの一番好きな書道の書体で、私は楷書です。ああ、そうですか。一番長く練習したというか、まあ、子どもの頃もずっと楷書で、大人になってからまず楷書から、はい、今日もあの先ほどね、あの楷書を見せていただいたんやけど、やっぱりしっかり書けてますね、うん、しっかりという言い方おかしいですけど、やっぱり線が深くて強いね、あのこの外形から想像のできない太い字をね書いていただいて、ね、あさ、そうやな、あとでまた楷書の作品とかね、あの出してもらったらいいわ。またこれまたこちらの方から言います。そんな話をしてたそれとあとあの書道以外に趣味でございますか。趣味は映画鑑賞。映画鑑賞か、あとライブとかコンサートに行くのが好き。いいですね。推し、え、まあそうですね、推し活今で言う、どまたのファンなんですか。またそのライブちょっと前は韓国の人だった、今は日本の人、いろいろからね、はい、もう私なんか全然、うん、そんなコンサートなんて元から行ったことないけど、今ね、あまり行ったことない。一回だけ行ってんけどね、あの、名前忘れて日本の方ですか、うん、あ、日本じゃない、ない、あの、ビーチボーイズってあのアメリカやけど、知らない。知ってる、知らない。あ、その人があの大正区まで来たから、そういう機会で見に行ったっていうのが最後で、最初で最後で、もうです。はい。まあ、こんな、え？大正っていう、大阪に大正ってある、お、大阪ドームに来た。ああ、失礼しました。ごめんなさい、私なんじゃどうでもいいやけど、だからもう会社をね熱心にやってられて、もうあのすごいね、あのいい先生です、うん、このぐらいでいいと思いますか。本日は坂先生と坂先生と太田先生を迎えて、あのいろいろとお話ししました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ちょっとね、あの思い出したことがありましてね、それもものすごい昔やと思いますけど、上海まで五章石記念館で展覧会した、その時一緒に行きましたよね。行きました。 あの時多分100人超えてたよ。多かったですね。多かったです。あの正確に言いますと100人に、あ、そうです、うん、で大阪から名古屋から行きましたよね。その時一緒でしたよね。で名古屋が 10人以上、何名、すごいあのことありました。それであのよく知って、まあ、それだけじゃない、ないやろうけどよく知ってるんですけど、あの時にあの上海がね、美味しかったです。ちょうど名古屋の人と私入れたワンテーブル、ね、そこのテーブルがすごく大きかったんやけど、ワンテーブルだってね、もうあのちょっと密かに行ったから抜け出して行ったみたい、今やったらもう時効やからかめへんねんけど行きましたよね。そうですよね、タクシー見てロボットをつけて、上海ガニは大体あのオスの方が私は好きで、多分オスを出したと思う、その時。でもあれ味噌、あ、味噌は卵とは違いますね。いや、まあ、あの卵あった、味噌だ、味噌がものすごいあの美味しいのがオスやね。あ、そうですか。そうなんですね、うん、なんかおすすめがね、それだから絶対食べるべきなんですね、うん、ほんでだから多分そのあの赤いね、甲羅割ったらこう赤いとここある、それをが美味しいからって言ったはずなんですけど、どこ食べたか知りませんけど、そこまで見てなかったけど、美味しかったです。すごい忘れられなくて、ちょっと、ま、後に夏に上海行って、なんか先生が上海にいらして、私が上海行って、うん、またあの時のカニ食べたら
こんな時期はないって、うん、そうなんですね、時期が、うんうん、時期があってね、あの大体冬場が美味しい、ね、その御所石記念館で展覧会暁昭和軍でした時っていつ頃でしたかね、あの何月ぐらいやったかな、暑くはなかったですね、冬の秋、秋が一番美味しくて、まあずっと2月ぐらいまで美味しいんやけど、やっぱり私は秋が多分秋でも10月11月の話やったと思います。うん、美味しかったです、美味しかったですね、日本ではやっぱり食べられない、いや最近こんな話してもいいや最近また大阪来てくださいよ、あの最近はあの食べれる店ができてね、あそうですか、上海ガニを食べれる店ということで、また名古屋の人皆さんでお越しくださいね、よろしくお願いします、お待ちしてます